乗り場 B ホーム地下道東階段です。地下道東口北側階段です。両国通り横断地下道階段です。両国通り横断地下道です。バス乗り場 C ホーム地下道西階段です。両国通り横断地下道です。南口駅前大橋西側バス降り場階段です。バス乗り場 B ホーム地下道東階段です。地下道西口連絡通路です。